中井真也の勝手に CM 制作所。さあ始まりました、勝手に CM 制作所ですけども、まずは今回はいきなり CM をお聞きください。そもさん、三重県伊勢市は特にファッションに強い町というわけではありませんが、どういうわけかよく売れる服があります。それ何の服？赤服。正解。続いてレベル2の問題。通称伊勢神宮の正式名称は何？天照大神を祀っているんだから天照神社？違います。正解は神宮でした。ちなみに天照大神を祀っているのは内宮で、外宮が祀っているのは豊受けの大神です。では最後の問題。この問題レベル5です。はい。この言葉の後に続く言葉は何？一生に一度は伊勢詣で。大正解。昔も今も一度は行きたいお伊勢参り、おいないさ伊勢神宮。はい、ということでちょっと今回はですね、ついに伊勢のもう総本山といいますか、伊勢といえばといいますか、伊勢神宮についてちょっとやってみました。皆さん伊勢神宮はどうですかね、行ったことありますかね。まあ、愛知県の人は、多くの人は行っているのかなと思うんですけども、伊勢出身の僕にとってはとても身近な神宮でした。あの部活で大会がある時はですね、多分どこの学校も必勝祈願に伊勢神宮に行き、受験の時は合格祈願に伊勢神宮に行きというふうに伊勢神宮にしょっちゅう行っていたので、こう皆さんにとって近所の神社のごとく伊勢神宮に行っていたという記憶があります。だから伊勢神宮がですね、こんだけこう全国から注目される神宮だっていうのが、まあ、子どもの頃学生時代にはピンと来てなかったっていうのが、まあ、伊勢の人の多くの、心情ではないかなと思います。で調べてみると、まあ、僕美術が好きなので浮世絵もよく見るんですけども、浮世絵にもありますよね、お伊勢参りの絵を描いたもの。この安藤広重の絵にもありますけども、あれに見られるように、こう江戸時代からお伊勢参りは流行ったんですね。で一生に一度は伊勢詣ということで、あの伊勢に行くんですが、まあ、全国から行くとなると遠路はるばる伊勢にまで行ける人っていうのはみんながみんなじゃないわけですよ。その時に、まあ、庶民はですね、みんなでお金を出し合って、で代表者をくじ引きで決めて、その人にみんなの分もこう参らせるというようなことがあったんですね。これは歴史上、まあ、そういうことがよくあったらしいんですけども、で、これがね、まあ、代表者だけずるいじゃないかっていう人もいたかもしれないんだけど、その当時の時代背景考えてみると、まあ、情報なんかない時代ですよ。テレビもない、メディアもない。で、まあ、代表者が伊勢に行くでしょ。で伊勢に行くまでの間にいろんなものを見るわけですね。各地をもう旅するわけだから、旅をして伊勢神宮に行く。で伊勢に行けば、もう当時の流行りの小物だとか、着物の柄だとか、そういったものが全部ね、そこに集約されてたんです。なぜなら全国から人が来るから、どの地方の人も来るから。でそれを、あ、こういう風なのが今トレンドなんだなっていうのを、知った代表者が村に帰ると、それがその村にも広まるということで、文化の伝達者としての役割もあったんですって。でこれが土産の始まりとも言われているそうですよ。ね、というふうに、今こうやって考えてみると、伊勢神宮っていうのは、まあ、日本人にとって結構根底にあるものといいますか、大きなやっぱ神宮だったんだなと思います。で、まあ、今クイズの中にもありましたけどね、神宮っていうのは伊勢神宮のことなんですよ。明治神宮や熱田神宮もありますが、本当に神宮というのはもう伊勢神宮の正式名称なので、神宮イコール伊勢神宮と考えてもらっていいんですが、伊勢神宮には内宮と外宮ありますからね。でこの2つだけじゃなくて、
各地に別宮だとか社、拙者というような社だとか全部入れるとなんと125もあるんです。この125のお社とかを全部含めて神宮というそうなので、内宮だけが神宮じゃない。でお参りに行くときはぜひ外宮と内宮の両参りをしてください。内宮だけ行く人が多いと思うんですけども、伊勢市駅前の外宮も今観光地用にすごく整備されてるんで、外宮と内宮両方行くと伊勢を楽しめますし、ちゃんとしたお参りができると思います。ということで今回はお伊勢参りについてお話をしました。ではさようなら。